はい、元バンディット 400V です。今回は、演奏動画をお届けします。おじさんの電子キーボードの練習ということで、今回3回目ですね。で、前回2回は、松任谷由実さんの春よ来いという楽曲を、弾いてみました。で、素人なんで余計なことかもしれないんですけども、私が今練習してる楽曲、もともとの楽譜ではシャープとかフラットとかですね、たくさんついている楽曲なんですけども、素人でもっていうか初心者でも弾きやすいように、ある YouTube の方がアレンジして、弾きやすいようにしてもらって、で、今練習しているということなんで、本来作曲とかその編曲してる人の音とはかなり違ってるっていう状況にありますということをまずお話ししておいて、今回は、サザンオールスターズの愛しのエリーっていう有名な曲ですね。これをちょっと今練習してるんで、まだ最後まではいけないんですけども、今弾けてるところまでですね、ちょっと弾いてみたいなと思います。で、またなんですけども、当然一発で多分いかないと思うんで、編集しながらですね、使うか、あるいは何回か取り直していいとこだけっていう風に、なるべく曲の先最後までは一通り弾いた部分を動画としては投稿したいなと思ってますが、どうしても何回やってもうまくいかないっていうことであれば、ちょっとうまくいったとこだけ切り取ってっていうのは本当は良くないんでしょうけども、そういう動画になるかもしれませんが、もしそうだったらご容赦ください。はい、ではちょっと弾いてみましょう。ちょっとひどいな。